やはり重大事故対策の有効性評価をめぐって、事故に至る一連の出来事の組み合わせ、発生順序、あるいは発生タイミングなどについて、そのシーケンスすべてにわたって、きちんと規制委員会として別個にきちっと評価すると、そういうチェックしてるっていうことは間違いないんですか、そこはどうなんですか。田中委員長。規制委員会の立場できちっと評価しておりまして、疑問なところはきちっと事業者に説明を求めて納得のいくような審査、私どもとして納得いかない限りはそれを許可するということはないという、そういうプロセスを踏んでおります。葛西君。じゃあ具体的に一つ聞きたいんですが、仙台原発と同じ加圧水型原発で実際に炉心溶融を起こした原発にアメリカのスリーマイル原発がありますが、アメリカの NRC によると少なくとも 45% の炉心溶融が起きたという報告であります。で、配管も原子炉容器も格納容器も破損はなかったけれども、格納容器内の圧力測定データから格納容器内で水素爆発が起きたということが分かっていると。他方で仙台原発については、九州電力は炉心の 100% が溶融するが、それでも水素爆発は起きないという解析結果を出しております。スリーマイル島原発の電力出力というのは仙台原発の出力とほぼ同じ、仙台原発で炉心の 100% が溶融するので、その原子炉容器内で発生する水素の量というのはスリーマイル島原発よりも多くなるというふうに考えられます。で、スリーマイルでは炉心の 45% が溶融して、しかも配管と原子炉容器の破損がなくても核の容器内で水素爆発が起きたというふうに言われている。仙台原発では炉心の 100% が溶融して、配管と原子炉容器が破損して、大量の水素が格納容器内に流出するのに、水素爆発は起きないという、九電の解析の信憑性が問われると思うんですが、田中委員長はこの、仙台原発で想定されている、九電の解析に間違いではないと確信できるのか。そしてそれは、やはりそういう点で言うと、規制委員会としてクロスチェックと今までやってきた、まあそういう独自のプログラムを使って、コードを使って、きちっとやるってことは必要じゃないかと思うんですが、それはどうですか。田中委員長。今回の重大事故では、炉心燃料がすべて溶けるというようなことも前提で、その場合にどういったことが起こるか、当然今先生ご指摘のように大量の水素が発生します。それにつきましては水素の再結合装置がどれだけ有効に働くかということで、その設置を義務付けてますし、その有効性について確認をしています。ですが、スリーマイルでも先生ご指摘の 45% ぐらい溶けて相当量の水素が出て、局部的に水素爆発が起きたということは私も承知しております。ですから、今回の福島事故も水素爆発によってああいう大きな事故に発展しておりますから、そこについてはきちっとそういった備えを十分にして、それが有効に働くかどうかという、そういうチェックはしてさせていただいておるところでございます。葛西君。時間になりましたで終わりますが、やはり徹底した審査ということで言われるなら、その言葉通りあらゆる問題について電力会社とは別の形で解析コードなり、あるいはプログラムを使ってきちっとクロスチェックというのは今まで言ってきたやり方、そういうやることをきちっとやるのかどうか、原子力規制委員会が使った解析コードの名前とか、原発の中でのどういう現象を対象としてチェックしているのか、これはぜひ明らかにしてもらいたいというふうに思います。強くこのことを求めて今日は質問を終わります。次に山内浩一君。山内君。はい、みんなの党の山内浩一です。原子力発電所の安全対策、特にテロ対策に絞って質問をさせていただきたいと思います。これまで世界でですね、原子力発電所あるいは核燃料を狙ったテロ事件というのは大体何件ぐらい発生していると。